J-Wave Across the Sky をお聞きの皆さん、こんにちは。ピアニストの住野隼人です。東京建物 Music of the Spheres、 宇宙には人には聞こえない音楽がある。このコーナーはニューヨークを拠点に活動する奥住野隼人が音楽を通した様々な出会いを語るひとときをお送りしています。今週も先週に引き続き韓国からお届けしています。今日は僕がセレクトした音楽をお送りしていきたいなと思っているんですが、韓国からお届けしているということで、僕の好きな韓国の音楽を届ける回にしようかなと思いまして、本当におすすめしたい曲はたくさんあるんですけど、その中からよりすぐりでお送りいたします。まず1曲目にお届けするのはイ・ヨンジというラッパーの方ですね。最近サマーソニックで日本にも来てたり、星野源さんともコラボしたりしてましたね。そんなイ・ヨンジで Small Girl お聴きください。続いてお届けする曲はステラちゃんの Under Caffeine。 ステラちゃん、昔いつだったかこのラジオでかけたこともありますけど、フランス語も喋るような方で、とてもこの曲は何かとやらなきゃいけないことを後回しにしてしまうことが多い中、コーヒーを飲んで頑張ろうみたいな曲ですね。それではお聴きください。ステラちゃんで Under Caffeine。お送りしたのはパク・ヒョシンで Wildflower でした。住野隼人がお届けしています。東京建物 Music of the Spheres。 今日は僕の音楽セレクトでお届けしています。続いてお送りするのは Soyu の PDA という曲で、これは最近リリースされた曲なんですけど、なんというか2000年代を彷彿とさせる懐かしい気持ちにもなるような曲で、僕はダンスレボリューションを子供の頃にめちゃくちゃやってたので、こういう曲がね刺さってしまう時があるんですね。それでお聴きください。それで PDA。Come get it
어째서 널 기다릴 때면 나 혼자 다른 행성에 있는 듯해. 여기서 네가 있는 곳까지 얼마나 오래 걸릴지 난 궁금해. 상상이 안 돼. 내게 좀 더 빨리 와줘. 그대가 없는 이곳은 내게는 너무 캄캄해. 나 여기서 두 발 벌려 그대를 안아줄 준비가 돼 있어. 너와 나 사이의 우주를 건너 내게로 우주 Like to come over to me. 너와 나 사이의 우주를 건너 내게로 날아와줘. 더 이상 기다리게 하지 마. Yeah, I'm waiting for you now. Hey, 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 baby, I need you now. Hey, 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 I'm waiting for you now. Hey, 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 baby, I need you now. 저 멀리 널 보고 있으면 너와 나는 다른 생각을 하는 듯해. Yeah, yeah. 여기서 언제까지나 기다리고 있어야 하는지 궁금해. 답답하기만 해. 내게 지금 빨리 와줘. 그대가 없는 이곳은 내게는 너무 막막해. 꼭 잡은 손 그댈 놓치지 않을 준비가 돼 있어. 너와 나 사이의 우주를 건너 내게로 우주 Like to come over to me. 너와 나 사이의 우주를 건너 내게로 날아와줘. 더 이상 기다리게 하지 마. Baby, come over. Baby, I need you now. Baby, come over. I'm waiting for you now. Baby, I need you now. 멀리 있는 것만 같아도 손 내밀면 잡힐 듯한 그대 그림자. 그댈 꼭 안고 내 맘 느낄 수 있도록 놓지 않을래. I'm waiting for you now. 너와 나 사이의 우주를 건너 내게로 우주 Like to come over to me. 너와 나 사이의 거리 그 사이 우주 가득히 너로 채울게. 나에게 다가와. Come over to me. Baby, come over to me. Come over to me. Baby, I need you now. Baby, I need you now. Baby, I need you now. お送りしたのは Year in Big で Across the Universe でした。コロナ禍によく彼女のアルバムを聴いていたんですけれども、とても綺麗な歌声でね、このラジオのタイトル Across the Sky にも通じるので、この曲で今日は締めることにいたします。住野隼人がお届けしてきました東京建物 Music of the Spheres。 今日は僕の音楽セレクト韓国特集ということでお送りしましたが、いかがでしたでしょうか。最後にお知らせです。住野隼人ピアノリサイタルクラシックアリーナ11月29日 K アリーナ横浜にて開催です。東京建物 Music of the Spheres ではオリジナルロゴ入りノートを毎週5名の方にプレゼントします。 Across the Sky のウェブサイト右上バナーのメッセージトゥスタジオからノート希望と書いてご応募ください。それでは引き続き小川沙羅さんナビゲートの J-Wave Across the Sky でお楽しみください。来週もこの時間にお会いしましょう。ここまでは住野隼人でした。